先日台湾の高雄へ2泊3日一人旅に行ってきました。今回の動画では旅行にかかった費用について解説していきます。一番大きな出費はもちろん航空券。今回はトリップドットコムでホテルと同時購入しました。往復チケットとホテル2泊で47,500円でした。ホテルに関しては日本より若干安く、アパホテル東横インくらいのクオリティで6,000円から8,000円くらいが相場でした。実は今回チケットを取るまで行く場所を決めていませんでした。スカイスキャナーをいろいろ見ていたら高尾が安くなっていて、半袖で過ごせるのも最高だと思って決めました。続いては現地での飲食代。2泊3日合計で4,100円でした。安いお店は本当に安かったですが、ほとんどのお店が日本の飲食店より少し安い価格設定といった印象でした。スタバでコーヒーも頼みましたが、約500円といった感じ。またテーブルに注文用紙が置いてあって記入して頼む店舗も多いので、 Google 翻訳が本当に役に立ちました。今回一番高かったのは高雄国際空港内。ご飯やお土産は街中で済ませておきましょう。続いては高雄に着いてからの交通費。合計で1,500円程度でした。日本と比べるとかなり交通費は安く、電車であれば20分くらい乗っても150円くらい。交通系 IC カードの UU カードは500円で作れて、なんと20年間も使えるので、台湾に再訪するなら作っておいて損はありません。電車の利用については Google マップが本当に役に立ちました。目的地を入力すれば降りる駅や何分で着くかなど簡単にわかります。役に立った乗り物でいうと、動画本編でも紹介した U バイク。これが今回の旅を3倍くらい楽しいものにしてくれました。料金は高雄市内で30分ごとに51円と激安。旅行者用に5日間利用できるプランも用意してあります。登録時に15,000円をクレカで決済されますが、5日後に返金されます。返却する場所を探すのがめんどくさそうだと思いましたが、コンビニよりたくさん U バイクのステーションがあるので全く困る心配はないです。専用アプリや Google マップでもどこにステーションがあるか調べられるので、使ったことない方には全力で勧めたいです。紀信島へ行くフェリーに乗りましたが、こちらは往復で300円。紀信島内にも U バイクはあるので、時間があれば一周するのも楽しそう。今回やむを得ず一度だけ Uber でタクシーを呼びましたが、これも安かったです。1キロぐらい乗って約600円。Uber なら事前に値段もわかるので安心して使えます。ただ公共の交通機関を使った方が個人的には旅の楽しさは増えると思います。若い方や初めて台湾に行く方には台北の方がおすすめで、落ち着いた旅がしたい方や何度か台湾に行ったことがある方は高雄を候補に入れてほしい、そんな印象を持ちました。現地での通信は Amazon で eSIM を購入しました。3日間で950円、設定も簡単でした。そして台湾といえばマッサージ。1日目にもみほぐし&オイル60分、2日目は足つぼ30分を受けてきました。日本から近いとはいえ、飛行機や観光スポットを歩けば疲れます。日本と比べると力は強めなので、揉み返しが来ないように要注意。もみほぐし&オイル60分は4,500円、足つぼは30分で2,000円でした。去年台北に行った時もやりましたが、価格帯はだいたい同じくらい。何より現地の方と触れ合える場としてマッサージはおすすめです。今回は隣に座っていたお父さんとたくさん話せたことが思い出になりました。ということで今回の高雄2泊3日一人旅にかかった総額は62,900円でした。お土産代については個人差があると思うので、最後のまとめにだけ載せました。最後に少しだけ思い出したことを話します。台湾に入国する際はオンラインの入国カード、こ
ちらのサイトから申請が必要となります。私も今回申請して届いたバーコードを印刷してきたのですが、結局一度も見せることなく終わりました。紙の入国カードは現在廃止されているので忘れずに申請しておきましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。これから台湾に行く方の参考になれば嬉しいです。